黒ずきんの目次へようこそ。前回のデモンスミス出張に続き、今回はセンチュリオン出張の白き森についてお話しします。センチュリオン出張については以前にも動画を上げているので、概要や各カードのテキストについて詳しく知りたい方は、動画説明欄にリンクを載せておきますのでご参照ください。診断レイジ・オブ・ザ・アビスで登場したセンチュリオン・プリメラ・プリムスから初動札である誓いのエンブレーマをサーチできるようになったことで、白き森からセンチュリオン展開によりつなぎやすくなりました。またこれから白き森を触るよという人へ向けて、必要な情報をすべて網羅した白き森の教科書を開きました。白き森を一から覚えるにあたって非常に充実した内容に仕上がっているだけでなく、白き森がより楽しくなる一冊となっています。ぜひ覗いてみてね。目次です。3章立てにてお送りします。タイムテーブルは動画説明欄から。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。第1章センチュリオンの出張。センチュリオンの出張について軽くおさらいすると、スタンドアップセンチュリオンや誓いのエンブレーマをすべきしていると、白き森の魔法罠コストを確保しつつ、召喚権を使わずに展開できます。スタンドアップセンチュリオンは、レベル12シンクロのセンチュリオンアークシーラから、誓いのエンブレーマは新規レベル8シンクロのセンチュリオンプリメラプリムスから触ることができ、白き森展開からつなげることも可能です。レベル12シンクロを並べやすいことから、赤き竜でコズミックブレイザードラゴンを出すのが一般的な着地点となります。センチュリオンの特徴として相手ターンシンクロができるため、2体目のコズミックブレイザーやスカーレットスーパーノバドラゴンが立つセンチュリオン出張は、通常の白き森よりも強力な布陣を構えることができます。またステータス面でもシナジーがあり、センチュリオンプリメラが光属性魔法使い族のチューナーのため、アステーリャやルシエラからアクセスできるほか、言い伝えの発動条件を満たしやすいです。そしてセンチュリオン出張最大の強みは誘発受けのいい一枚書道という点です。問や千年は基本的には白き森と引きかぶること前提のパーツのため、白き森を引けてない時や止められた時が弱いです。また先日紹介したデモンスミス出張も強力ではありますが、G や今流行りのフアロスを打たれた際の止まりどころがありません。しかし相手ターンに展開できるセンチュリオンなら妥協展開に留められますし、何より魔法罠ゾーンからの SS のため、フアロスに対しては強気に出れます。これらを踏まえて他出張と比べても、やはりセンチュリオンが一歩リードしているように思えます。では実際の展開を見ていきましょう。第2章展開の紹介。プリメラプリムスの登場で大幅にルートが変わったということはないですが、展開の中でエンブレーマとスタンドアップの両方に触れるようになったため、センチュリオンモンスターを1体余分に出力できるようになりました。前回採用をやや渋っていたセンチュリオンガーゴイルツバイは必須です。まずはアステーリャプラス魔法罠コストからの展開。レベル8シンクロが出てくるところまではいつも通りです。ここでヨーマディアベルではなくプリメラプリムスをシンクロ召喚し、エンブレーマをサーチ。プリメラプリムスで5回目の NSSS となりますが、エンブレーマに触れているのでニビルが飛んできてもなんとかなります。バロネスで蓋をしたらここからセンチュリオン展開。エンブレーマを発動してセンチュリオンモンスターを永続罠扱いで置きます。ブルーデアの効果で永続罠の自身を SS しつつ、場の自身とデッキのセンチュリオンを永続罠化します。永続罠扱いのガーゴイルツバイを SS、さらに墓地からシルビーを蘇生してルシアを展開してからアークシーラをシンクロ召喚。素材となったガーゴイルツバイを自己サルベージしつつ、センチュリオンカードをサーチします。
レベル12シンクロが立ったので、今度は赤き竜を目指します。スタンドアップでプリメラを永続は泣かして SS。着地時効果でウェイクアップセンチュリオンをサーチしてレベル8トークンを生成。エンブレーマの制約でトゥルーデアが残っているとセンチュリオンシンクロしか出せないので、ガーゴイルツバイで剥がしておきます。赤き竜をシンクロ召喚。シンクロランブルをサーチしつつ自身を戻してコズミックブレイザーをシンクロ召喚。最後にレガーティアを目指しましょう。ランブルの制約がかかる前にルシアとアークシーラでマスカレーナをリンク召喚。ランブルでルシアを蘇生してレガーティアをシンクロ召喚しワンドロー。メインを終える前に墓地からウェイクアップを除外することでセンチュリオンファランクスを落とし、それを除外することでアークシーラを蘇生します。アークシーラとレガーティアを場に残しておくことでエンドフェーズに2体のセンチュリオンを回収でき、相手ターンに再度赤き竜を出せます。またレガーティアを残しておくとマスカレーナやリトルナイトを戦闘から守ることができます。相手ターンまずは場を空けたいのでリトルナイトをリンク召喚。続いてプリメラを SS し災いなりでシンクロ召喚。今度は墓地のルシアとガーゴイルツバイを SS してスタンドアップの効果で赤き竜をシンクロ召喚します。リトルナイト、シルビア、スーパーノバの3段構え。加えてバロネス、コズミックブレイザー、リトルナイトも後に控える計6妨害です。続いてスタンドアップセンチュリオン、センチュリオンプリメラ、誓いのエンブレーマ1枚からの展開。スタンドアップでトゥルーデアを永続は泣かして SS。効果で自身とデッキのプリメラを永続は泣か。プリメラを SS、ウェイクアップをサーチして効果でレベル4トークンを生成。2体でプリメラプリムスをシンクロ召喚してエンブレーマをサーチ。エンブレーマでデッキのガーゴイルツバイを永続は泣かし、レベル4にして SS。2体でアークシーラをシンクロ召喚。ガーゴイルツバイを回収してセンチュリオンアトリーをサーチ。アトリーはこの先のセンチュリオンオンリーの展開で重要になるカードで、チューナーでありつつも非チューナーとしても扱うことができます。ワンドローする効果もありますが、ここで使ってしまうとセンチュリオン共通の制約でこの後蘇生できなくなってしまうので温存しておきます。墓地のウェイクアップでセンチュリオンファランクスを落とし、プリメラプリムスを蘇生。2体で赤き竜をシンクロ召喚してランブルをサーチ。効果でコズミックブレイザーをシンクロ召喚。ランブルでアトリーを蘇生し、ガーゴイルツバイを SS。2体でレガーティアをシンクロ召喚してワンドロー。エンド時、ガーゴイルツバイとアトリーを永続は泣かして、相手ターンに再度赤き竜を出す準備をします。プリメラ1枚からの展開です。エンブレーマ1枚からの展開です。
最後にアステーリャとセンチュリオン書道が被った場合の展開を紹介します。まずはスタンドアッププラスアステーリャからの展開。最初に紹介したアステーリャ1枚からの展開に白木森センチュリオンの動きが網羅されているため、展開が大きく伸びることはありませんが、最も苦手なドロール&ロックバードをケアした展開が可能です。アステーリャの効果に遅延してプリメラを発動すれば、泥場を打たれても妥協盤面を築けます。最終盤面はバロネス、マスカレーナ、災いなりの4妨害。泥場をもらわなかった場合はニビルに気をつけつつ展開します。最終盤面はバロネス、コズミックブレイザー、マスカレーナ、災いなりの計5妨害。プリメラプラスアステーリャからの展開です。召喚権で喧嘩するこの2人ですが、アステーリャをスタンドアップのコストにすることで途中蘇生するタイミングが生まれます。ガーゴイルツバイでスタンドアップをコストにアステーリャを蘇生し、白木森展開に移りましょう。最終盤面はコズミックブレイザー、ローマディアベル、マスカレーナ、災いなり、相手ターン赤木竜の計6妨害。第3章構築の紹介。枚数配分については前回のセンチュリオン出張とおおむね同じなので、動画説明欄からそちらもチェックしてみてください。召喚権を使わない初動のスタンドアップとエンブレーマを優先し、
アステーリャと召喚権で喧嘩するプリメラ・トゥルーデアは抑えめに。変わった点としてはプリメラ・プリムスの登場でその地位を大きく向上させたセンチュリオン・アトリーの採用でしょう。展開紹介の中で何度も出てきたようにスチューナーとしても使用できるため、素材としての小回りが利くだけでなく、相手ターン含めて毎ターン1ドローができるため息切れを起こしづらくなります。そして何よりセンチュリオンモンスターは固有効果を発動するとそのターン SS できなくなる制約がありますが、アトリーのワンドローは展開の最後でいいので、白き森が絡んでいない時のシンクロランブルの蘇生先がプリメラ・プリムスしかいないという事態を回避できるのが偉いです。ただセンチュリオン出張はそのノイズの多さがネックなので、デッキを厚くするか、もしくはアトリーやファランクスなどのダメ押しの1枚を思い切って削るのも手かもしれません。エクストラは多少ゆとりが持てます。サモンリミッターを採用するのであれば、レベル4プラス8で出せる妨害持ちでかつ墓地に行ってもアステーリャやプリメラを確保できるレスピアン・ルルワリリスを採用したいです。黒ずきんは今季ランキングデュエル景品である財宝のささやきのプレイマットが何としても欲しいので、白き森で勝つために今更センチュリオンの入ったビルドパックを2箱購入してしまいました。そしてこの動画を制作している最中、白き森モンスター1体をブルーアイズホワイトドラゴンと魔法罠コスト2枚分に変換できる最強のリンク1が発表されました。今まで初動としていまいちだったリゼットやシルビーからでも難なく動けるようになって普通に白き森新規です。ブルーアイズ白き森近いうちに公開予定ですのでお楽しみに。私が考えました。